こんにちは、商店街散歩です。今回は東京京浜急行総指揮駅から直結している風船を持った可愛い象のキャラクターがアイコンの総指揮商店街を散策してみようと思います。このチャンネルは商店街マニアの私が日本各地の商店街を旅してその魅力を発信していくチャンネルです。休日どこに遊びに行こうかなって考えるときありますよね。商店街はだいたい近所にあるので最もアクセスしやすい気軽に楽しめる場所だと思います。その商店街の歴史や成り立ち、こんな見た目の商店街があるんだなど、知れば知るほど今まで買い物しに行くくらいしか用途がなかった方も商店街に出かけてみようというきっかけになっていただけると幸いです。設立は昭和23年10月、京浜急行本線と東海道本線を結ぶように伸びる商店街で、惣菜を扱う店が多い印象です。特に焼き鳥屋の美味しそうな匂いと、店舗に並ぶ焼き鳥は食欲をそそります。美味しい焼き鳥屋さんがたくさんあるので、焼き鳥を食べ歩きに行っても本当に面白いと思います。昔は地上に線路があったので、ここら辺に踏切があったんですよね。その風景もすごく好きだったので、時の流れに切なさを感じますが、今は今で広々した広場になって、近隣の人からしたらとても住みやすくなったのかなと感じます。ちなみに「星合いの空」というアニメに雑色商店街の一部が出てくるようで、雑色商店街の風景と照らし合わせながら聖地巡り散歩ができるみたいなので、アニメ聖地巡り散歩したい方は雑色商店街も候補にどうぞ。あと「全然知らない街を歩いてみたものの」っていうミリオンコミックスの漫画で第1話で雑色商店街が取り上げられたみたいですね。またこの辺は松本伊代さんの出身地みたいで、実家は鉄工場だったようですよ。この辺の情報はチャンネル概要欄に参照元を載せているので、興味がある方は見てみてください。そろそろアーケードの中が終わります。これから外の雑色商店街の様子に移っていこうと思います。雑色商店街周辺の歴史を少し深掘りします。昔6号工科高校がある場所は、日本最古の自転車工場宮田工業があったそうです。また雑色と京急蒲田の間には
以前出村駅という駅があったそうです。昭和20年の空襲を受けてこの駅は廃駅になったそうです。いや、そんな駅があったんですね、昔は。いや、どんな駅だったのかってちょっと気になりますね。ここは以前おもちゃ屋だったのですが、潰れちゃってますね。空き家になってから随分経つんでしょうか。葬式商店街の葬式ですが、名前の由来は不明らしいです。葬式という言葉自体には宮中の雑用係っていう意味があるそうなんですけども、まあ、これが由来かどうかはちょっとわからなかったですね。まあ、昔この辺りには雑用係がたくさんいたっていうことですかね。街路灯ですが、青い電柱に六角錐のランタン型でイラストが描かれた面があるのがおしゃれですね。あとモミジの枝の装飾もなんかカラフルでいいですよね。バブ屋さんの看板に隠れてしまってる、赤い屋根のお店なんですけども、焼き鳥屋さんの鳥木商店さんです。食べログの評価がなんと 4.8 のすごい焼き鳥屋さんで、とっても美味しそうだったんでちょっと取材させていただきました。この動画深夜編集しているのですが、すんごいお腹減りますね。本当に食べたいです。皆さんも葬式商店街に行かれた際はぜひ立ち寄ってみてください。葬式は大田区の中でも特に人口が集中している地域で、近年では京急線の高架化が進んだ影響により街並みは新しく生まれ変わりつつあります。羽田空港と東京駅周辺を結ぶ京急線沿いということもあり、ベッドタウンとして人気が高まってますね。これからも便利に発展していきながら葬式らしさは変わらずにいてほしいと思いました。